皆さんこんにちは。タフティの世界へようこそ。この動画のシリーズでは、タフティ・ザ・プリステス、世界が変わる現実創造のメソッドという本の内容を深掘りしていきます。この本の著者であるバジムズランド氏は、2000年代にリアリティトランサーフィンシリーズを世に送り出しました。翻訳版は4冊のシリーズとして発行されましたが、内容が難解ではあったものの、引き寄せの法則ジャンルの本が数多く発行されてきた中でも、現在では名著であると高く評価されています。しかし今では、一冊数万円の高値がつく状態になってきており、当時の書籍を手に入れることは難しくなってきています。ただ、このトランサーフィンの概念は、2003年に新たに発行された、このタフティの内容を紐解いていくのに、非常に参考になるのではと私は考えています。よって、この動画シリーズでは、リアリティトランサーフィンの本の内容から、タフティが何を伝えたいのか、何を表現したいのかを動画を視聴している皆さんと紐解いていくものとなります。ちなみに、現在発行されているこのタフティの本に関しては、購入できるうちに手に入れておくのをお勧めします。リアリティトランサーフィンシリーズが高値で取引されている現在、この本の価値がどのようなものであるかは言うまでもないでしょう。また、この動画はできれば本を読んだ上で、復習の意味合いでご覧になってみるのをお勧めします。その後、再度本を何度か読み直してみるたび、あなたは新たな視点、発見に驚かれるかもしれません。では、早速始めていきましょう。今回の本の内容は、レッスン前のはじめにについて見ていきます。このはじめにの部分に関しては、簡単に言うと、このようなことが書かれていますね。一つ目、タフティはもともとイシス神殿の巫女、現在何者なのかは謎。永遠という時空からコミュニケーションを取ってきていて、私たちを知っていて愛していると言っている。トランサーフィンシリーズに関しては、著者のゼランド氏が夢の中で出会った謎の自然保護区の監視員から託された知識でしたが、このタフティが創作なのか、または何らかのアプローチがあったのかは謎です。続いて二つ目、あなたの行動や思考は植え付けられたもので、自分自身でコントロールできていない。こちらに関しては、トランサーフィンでいうところの振り子にあたりますが、今後詳しく深掘っていきます。続いて三つ目、あなたは起きている時も、夜眠っている時も、夢を見ている。夢は想像の世界ではない。現実がどんなものかをあなたは分かっていない。こちらに関しては、私たちの住むこの世界がどのようなものであるかを知っていくための要となりますので、この少し後で図解で説明したいと思います。次に4つ目、起こったこと、これから起きること、起きたかもしれないこと。これらで夢の空間は構成されている。現実というのは今この一瞬。この点に関しても、今からトランサーフィンでいうところのバリアントの空間、シナリオと舞台装置が格納されているセクター、こちらも交えてこの後説明していきます。では最後5つ目、私たちは今まであらゆる生物を体験してきた。魂がまとうバイオスーツも何度も着替えて変化し動いてきた。ただ今は芋虫レベルで、それは今後蝶になっていく。だいたいこんな感じのことが書かれていますね。あくまでもはじめにのページは前置きみたいなものなので、今後のレッスンで具体的な深掘りはしていくのですが、今回はリアリティトランサーフィンの観点から、昼間起きているとき、そして夜眠っているときの夢の世界とは一体何であるのかということを深掘りしてみましょう。ここに図を描いていきます。
はい。こんな感じで書いてみたのですが、今から実際に説明していきます。私たちが体験するこの世界では、まるでゲームソフトのように、すべての起こり得るシナリオや舞台が設定され、完成されていて、プレイヤーに遊んでもらえるような状態になっています。ここに書いたように、すべてのゲームのシナリオ、例えばここで失敗するとか、これオープニング、あとこれクロージングの2パターンといった風に、ゲームのソフトの中ではもうすでに、発売されている状態でいろいろなものがもう完成されているわけなんですね。あとはプレイヤーが何を選択してプレイするか、プレイヤー次第というわけです。そこは始めでもあって終わりでもある、アルファでオメガな空間というわけです。この空間をトランサーフィンではバリアントの空間と呼んでいます。あらゆるバージョンが無限に存在している空間です。そしてこの一つ一つの点、これがセクターと表現されていて、どんなシナリオで環境であるか、舞台になっているかというエリアとなります。この一つ一つのセクターは変わりません。ちなみに私たちは現実の日常で嫌なことや不満なことを変えようとするとき、この完成されたセクターを変えようとしているのです。でもセクター自体はもうすでに完成されていて変わらないのです。だからなかなか現実って変わらないっていうのはこういうことなんですね。必要なのは別のセクターを選択するということなんですが、これについてはおいおい話していきます。ここでタフティの昼間見ている夢と夜眠っている時の夢について説明します。夜に見ている夢の世界というのは、一般的な医学では脳の中で蓄積されていた情報、想像の産物といった感じです。しかしトランサーフィン2冊目の本では、夜に見ている夢はこのバリアントの空間の起こり得ること、ここですね。今いるところより先の起こり得ること、そして起こったこと、起こり得たこと、こういったものの空間を魂が移動して見て体験しているのだと書かれています。そんなはずはない。頭が考え出しただけのただの想像だよ。そういった意見もあるでしょう。しかし実は夢の世界のディテールがリアルであり、ある部分で危険をはらんでいることはトランサーフィンの2冊目の初めあたりで解説していきます。ところで昼間に見ている夢とはどういうこと？そう、この起こったこと、このライン上にある、このライン上の今この瞬間、このことです。これをトランサーフィンでは人生ライン、そのように読んでいて、タフティでは映画がそれにあたります。映画の台本はセクターに近いイメージですが、それも今後話していくとしましょう。そしてこの一つ一つの点は映画のリールを構成する、そういったものとなっていて、現在進行中の映画ではだいたい似たような日常が人生ラインとして進行していくのです。では私たちはどのように自分の望む人生を体験していけるのか。この答えはトランサーフィンで言えば別のセクターを選択する。タフティだと別の映画を選択する。すると今いる日常の中で望むセクターの台本が届き始める。それを直感や成り行きでキャッチ、行動していくと、いつの間にか日常が変わっていた。これが引き寄せの法則の真髄です。今後望む映画を選択していくために何をすればいいのか、どうあればいいのか、あらゆるメソッドや考え方がタフティでは紹介されています。ただそれには実際にまずは
本を読んでみることをお勧めします。予習をすることは、次に情報が入った時に理解力が大幅に上がるからです。また、多くの人に読まれる本になれば、続編やすでに海外で発行されている本の翻訳版が出版される可能性も出てきます。より深く新鮮な情報を得られることは、あなたの日常の感覚に影響を与えます。あなたがまだ知らない、でも実はバリアントの空間に存在している素晴らしい魅力や体験があなたに発掘されるのを待っています。タフティはレッスンが40まであります。まだまだ始まったばかりです。これから焦らずに進めていきましょう。タフティもそう言っているのですから。では、今回はここまでです。次回はレッスン1を深掘りしていきます。また次回お会いしましょう。皆さん、ごきげんよう。